クロ。よし、元気だったか、クロ。よかった。元気でね。元気でよかったぞ、クロ。ああ、ねえ、ねえ。うん。よしよし。ご飯食べてたか？ご飯、大丈夫か？くしゃんしてる。大丈夫か？大丈夫か？くしゃん。クロちゃん。暑いからな、クロ気をつけろ、体な。あった。ねえ。クロ暑いから体気をつけんだぞ。分かったか？ねえ。ちゃんと水飲んで。ねえ。ねえ。元気でね、また来るよ。ねえ。